いや、よかったね、バッティングセンター。いや、めっちゃ楽しかった。大豆作ってたやん。俺、大豆作った。普通に両方出てて結構負傷した。びっくりされるよ。どうだった、バシ、久々のバス戦は。いや、つまんない筒だな、お前。全然当たんなかったから全然つまんなかった。いや、あるスランプな。めちゃくちゃあるよな。わかりやすくタイミング外すといいんだよな、そういう時は。あー、一回ね、もう何も考えずに適当に振ってみたりするとね。90も当たんなかったもんな。まあ、スイングだな、もう単純に。高速道路走ってる90なんてみんな。そうだ、高速道路の車打てないじゃダメだもん。確かに、それは良くないわ。良くねえ、くねえよ。普段だったらボッコボコ打ってるんだけど。打っちゃダメだろって言ってくれ。次だからキックターゲットだな。いや、まあ、じゃあそれ全然わけが違うな。盛り上がんないよ多分。いや、盛り上がるだろ。一緒だろ。あ、キックターゲットみたいなんでさ、うん、だから1対2とかな。あー、いいよ。これでもちょうどフェアじゃない、多分このぐらいが。うん、石火が顎だけ光ってる俺。いや、サングラスしろよ。絶対この時のためだろ、サングラスなんて。出してくれ。出して、してるからな。はい、これでも本領発揮でしょ、やっぱり。おめえじゃねえだろ。早く貸せよ。こいつ怒られてやるの。あ、いいね、様になるね、やっぱ。日が沈んでくるとまた。さっき真昼だったからな。頑張れるや。ちげえや。よしこ。頑張れるやじゃねえや。あの、トークばっかになっちゃってもあれなんで、うん、ちょっとゲーム、たくみが運転しながらでもできるようになると、うん、ちょっとやろうじゃないのということで。いいじゃん。まあ、久々にモズラで説明しとりやったりとか。なるほどね。Yes No クイズっていう、こうリアルアキネーターみたいなね、こう誰か一人、人物でも芸能人でも、うん、キャラクターでもいいんだけど、浮かべて、はい、まあ男です、こんな、その子は男の子ですか、はい、Yes No ってこう振り分けてて、うん、まあ出題者1の回答者2でどっちが先に当てれるかっていう、はあ、のとかはまあ簡単にできるかな。やりましょうか。そう、説明シートに自信ある今ノーザーでやって、まあ、面白くする自信はない。すげえ早く久々に、あの、なまってる可能性、営業でやってたじゃん。あ、やってたね。ちょっとあの、なまってる可能性もあるから。じゃあ車で行ってみるか。車どうもある。じゃあ時計回りしようか、うん、じゃあ俺がまで説明するわ。うん、難しいな、こんな難しかったっけ、車って。まっすぐ走らせるとめっちゃ速い。わ、こんな感じ。こんな感じ。え、これどう、ちなみにこれっていけてるやつだっけ。いや、まあ、いいと思うけど、お前その枠じゃない。俺こんな回答する人じゃないんだっけ。確かに、めちゃめちゃ確か。まあ一応いいで、ちょっととりあえず何回かつなげさせて。いい、イモムシ。4月に現れる印象。あ、印象あるけど。なるほど、ね、暖かくなってくるとね、緑が増えた季節にはいいね。印象じゃんってなるやつね。説明だってんの。うの単語。運動。あ、いいよ。好き。運動してきました。動く筋肉たち。動く筋肉。何よお前。筋肉、体。単独ライブの名前みたいな。そんなねえよ。動く筋肉たち。マッチョ芸人が集まる。チビ。どっちの国、あれ、それと強化。ああ、あの車の。車にチビ。俺の知識不足これ。俺の知識不足だ。力こぶ。あ、帰ってきた。力こぶ。ぶっとい。ぶっといなの。ぶっとい。力こぶ。またいいだよ。イースター島。なんでだよ。イタリアかイタチで行けただろ今。なんでイターまで行ってイースター島に戻っちゃうんだよ。S 入れたんだよ。海に囲まれている。海に囲まれている。ヤーン。なんか浮かんできた人、なんかちょっと浮かん、たまたま出てきた。はい、決めました。お願いします。一つと。そうだね、もう一つ手だね。俺も一つ手だ。うん、やば。女の人ですか。はい。マイヤン。違います。
いくちゃん。違います。浜辺美波。あ、違います。斉藤飛鳥。違います。秋元真夏。違います。さゆりんご。しぼっ俺違いますって言ってるだけのゲーム。違います。さゆりんご。違います。坂道ですか。いいえ。あれあれ48ですか。いいえ。川口春奈。違います。武井絵美。違います。広瀬すず。違います。アリス。違います。吉岡里帆。違います。飯豊まりぃ。違うっつう。浜辺美波。ちげえっつう。浜辺美波さっき言ったよお前。2回違くなんじゃねえよ。斉藤慎二。ちげえよ。なんでジャンポケ斉藤さん。女だっつったら。ああ。しぼれよ。イルカ。ちげえよ。人だって言ってんだろ最初の俺は。人のね。人のイルカだ。あ、人のイルカかい。2回間違えちゃった。女優さん。あ、まあ、部分的にそうって感じかな。うわ出た。一部的にそうね。やったことはあるんだな。ブルゾンチーム。うん、あ、違います。芸人ですか。いいえ。アイドル。いいえ。タレントだ。部分的にそう。え、タレントが一番近いですかね、出た職業で。金髪です。金髪。アミ。いいえ。うわ当たったと思ったわ。マスワカツバサ。うわいいえ。矢口まり。いいえ。は、はやく、は、ローラ。正解。うわタレントだろ。そうか、モデル。そうか、モデルだけ聞いてなかったのか。最近、そう、モデルだけ聞いた。最近なんかテレビ業よりさ、そうね、そう、プロデュース業とかしてそうじゃん。うん。4。うわぁ、うわぁ、すげぇ、めっちゃ眺めいいやん。まぶしい。ここは来たことあるわ。フジテレビだ。レッキー行くんかな。レインボーブリッジ。これレインボーブリッジ。おぉ、スカイツリーだ。後部座席だからよく見えないけどスカイツリーなんだろうな。スカイツリーだ。スカイツリーや。いや、スカイツリーじゃねえとは言い切れない色合いだ。なんだそれ。言い切れるだろ。サコツカティリティティティリ。サコツカティリティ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 。12700。めっちゃ面白い。YouTube でこれ見て止まんなくなった。大将お任せでに言ってください。知ってる？あー。あれ、イカイカタコウニ。ウニ食べません。イカイカタコウニ。ウニ食べません。タコイカタコイカウニ。いりません。ウニイカイカタコウニ。ウニいりません。しかしイカ多いですね。さすがに見たことあるわ。ちっちっち、僕はこのダンスをする。うわぁ、スカイツリーだ。根元だ。空町でっけぇ。うわぁ、空町行きてぇなぁ。空町行くか。空町商店街みたいなのあるじゃん、中に。うん、あるね。あそこにさ、なんか酒屋があるのよ。うん、ある。で、そのちょっと奥抜けるとお土産屋さんになってるの。うん、だからそのお土産屋さんとかでちょっとおせんべいとか買って、うん、食いながら俺空町飲み歩きしたことある。そのまま俺のおばあちゃん家寄ればよかった。そんなわけねえだろ、なんだそのコース。すぐそこだから。最初飲んだの誰。バシ。うん、俺。違う、その最初に飲んだ人。あ、一緒にってことか。ああ、そういうこと。いや、俺一人が一番最初だよ。え、うわ、俺全く覚えてない。俺たちの時どこ。あれかな、幼馴染かな。俺覚えてんだよ。全く覚えてない俺。誰だと思う。こっちが最初に酒飲んだ芸人です。あれだ、堀内さん。違います。中岡さん。違います。山田さん。違います。岡田さん。違います。粗品さん。違います。え、誰。
さんです。当たんないな、それは確かに。A マッソね、A マッソ、狩野英孝さんだと思われちゃったね。これはいけるよ、こうです。さあ、始まりました、ゴッツの駐車テクニック。今回、この日3度目となっております。さあ、外から車来てない。いけるな、十分。全然無理だ。一回立て直していく。おっと、一修正で素早く入れていきました。はい、お疲れさん。ということで、一応今回の最終目的地であるスカイツリーがこちらです。何も見せれません。ということで、初めての外回りドライブ企画でした。はい、いや、私久々に、まあ昔ね、たけみの実家の方でネタ合わせしてた頃はたまにあったけど、3人で帰る。あったね。どう？楽しめた？楽しめましたよ。おー、いい運転だったわ。まあ今回は、一応ね、まだこういうご時世なので、うん、まあ外に出るときもマスクしてとか、一応車内がメインでしたけど、はい、本来はちょっと旅行ね、しっかり。そうですね。なるほど。一泊二日とかでもサクッとどっか旅館とか泊まって、うん、行けたらいいですね。で、まあ、ちょっとプライベートの延長での撮影良かったんじゃないでしょうか。はい、楽しかったです。思いました。で、あのスカイツリーの中とかもちろん外側も撮影できないんですけど、はい、最後記念撮影だけしてね、して帰りましょう。はい、3人で来ましたという写真だけ撮って終わりたいと思います。はい、それでは動画自体終わりです。はい、またチーズはっ。